この味すごいですね。決めてよかったな。かわいい。もしもし、美香ちゃん。真ん中、ここだよ。おはよう、よかった、間に合って。ねえ、辞表持ってる？今日ないや。おはようございます。それでは授業を始めます。1年間講義を担当します小林です。桜井先生だったらさ、セクハラじゃなくなる。例え胸触られてもセクハラじゃない。わかる。ご注文お決まりですか？可愛い子が多くてびっくりしてるんでしょ。どの子がタイプ？あら、何が気に入らないの？痛いじゃないですか。ねえ、私のどこが良かったの？声かな、声。私サッカーとか見に行かないから。また声かれちゃうよ。